皆さんこんにちは、リーダーチャンネルの彩乃です。今回はじゃん、こちらのジーナの付録を紹介していきたいと思います。それではやっていきましょう。どうぞ。そしてみるとこんな感じです。はい、こっちが A でこっちが B だそうなので、こちらを先に紹介していきたいと思います。はい、めちゃくちゃねデザインが可愛いんですよね。すごく大人っぽいデザインで、なんていうんだろう、付録だと思えない感じの雰囲気があって、すごく可愛いですよね。で、開けてみると、じゃん！お！ちゃんと鏡もついてますね。こんな感じで、これがアイベース、ここの2つがアイシャドウ、で、ここがリップ&チークなのかな。で、この一番上に置いてあるのがマスカラです。めっちゃ可愛い。あの、似合う似合わない関係なく、持っておきたいケースとカラーですよね。次はこちら、オールインワンパレットの B です。これもこれでね、可愛いですよね。周りが白で、絵が黒。こっちは、周りが黒で、絵が白。めっちゃ好きです。こっちは、こっちは見た目はさっきのよりもっと明るい系のカラーが入ってて、さっきのカラーたちより普段使いしやすそうなブラウンが入ってるので、まあ、持ち運びしやすい方はこっちなんじゃないかなと思います。はい、こっちもテラコッタっぽい感じのリップ&チークにブラウンとかちょっと黄色みのあるブラウンの入ったカラーが入ったパレットで、この2つの中にマスカラが入ってるんですけど、マスカラはこんな感じで黒と白であるんですけど、中のカラーが違うんですよね。カーキっぽいカラーで、この黒いケースの方がテラコッタっぽいカラーだったと思います。はい、中を見てみると、はい、こんな感じです。見た感じはなんかまあ、伸びる感じはしなさそうなんですけど、結構色はつきそうだなっていう感じですね。はい、黒がテラコッタで、こっち白が、はい、こんな感じでカーキ色です。カーキってそのちょっと緑っぽいカラーが入ってるだけで結構ナチュラルなので、多分普段使いしやすいのはこっちだと思います。で、今日はちょっと赤っぽいメイクしたりとか、ちょっとおしゃれ顔にしたいなっていう方はこっちでもいいと思うので、使い分けられてすごくいいなって思います。次に腕に塗っていきたいと思います。どうぞ。腕に塗ってみたんですけど、こんな感じです。下が A で上が B なんですけど、下の方はこんな感じでクラッカラーが入ってて、こっちは黄色っぽいオレンジっぽいカラーが入ってます。明るいね。なので、その今日どんなメイクしたいかによって本当に変えられるパレットかなと思います。はい、私こういう緑っぽいカラー買ったことないんですけど、なんでだろう、こう腕に塗ってみたりすると結構普段使いにも、まあ、濃く塗ればちょっとんってなっちゃうかもしれないんですけど、薄く塗ればめっちゃ結構かっこいいメイクができそうだなと思って、でこの横のカラー、このアイシャドウも何て言うんだろう、絶妙なカラーでね、すごくこの緑とも混ぜても似合いそうだなって思ったのと、このリップもね、あのすごく深みのあるレッドって感じがして、テラコッタって言ったらいいのかな。でアイシャドウっていうかベースとして、まあ、軽くちょんちょんちょんってつけたらちょっと赤いっぽい感じでめっちゃ可愛くなりそうだなって思います。で、このアイシャドウはクリームシャドウなんですけど、ちょっと緩い感じがするので寄りやすいかもしれないんですけど、まだ塗ったことないのでわからないです。で、ここのこの上の段は下に比べると結構明るめで、この黄色っぽいカラーはちょっと私にはちょっと似合わない感じはするんですけど、このリップとかこのブラウン系は私でも使えそうだし、眉毛にも使えそうな感じで、ちょっとパールは入ってるんですけど、おしゃれなブラウンだなって思います。で、このカラーは下のと違ってクリームベースじゃなくて、これもパウダーシャドウなんですけど、
これもね結構可愛いカラーで涙袋に塗ると良さそうだなと思いました。はい、今日はマスカラ何もつけてないので、今回はマスカラは直接塗ってお見せしたいと思います。さっき腕にシャドウとリップ&チークを塗ったんですけど、マスカラはね直接塗って紹介したいなと思うのでやっていきます。今ねマスカラ何もつけてない状態で軽くビューラーだけなので、こっち側に A のこの黒い方テラコッタカラーに、こっち右側はこちらの B のカーキっぽいカラーを塗っていきたいと思います。やっていきます。これはね結構本当にテラコッタってカラーですよね。これますかね、ちょっとカメラ越しじゃわからないんですけど、結構色はついてます。結構色がついて、その、ね、このブラ今日はねちょっとブラウン系のアイメイクしてるんですけど、それにも合うなって思います。本当に肌汚いの申し訳ないんですけど、はい、次はこっち側にこのこちらのカーキっぽいカラーを塗りたいと思います。カーキ色のマスカラ使ったことないんですけど、ちょっとこのマスカラ緩い感じするので乾くのはもしかしたら遅いかもしれないです。はい、全然まあカメラ越しじゃ分かりにくいと思うんですけど全然違います。こっちは統一感のある感じのアイメイクにもできて普段使いにもできますし、これはもう結構なんて言うんだろう、こう塗ったらねブラックぽくなっちゃうのかなと思ったら結構緑っぽい感じカーキって感じのカラーなので、これはこれでかっこいい系の目になります。マスカラのカラーを変えるだけでもこんなに違うんだなってこの付録で学びました。今すごい、これはすごいと思います。はい、今回はもうアイメイクしちゃってできてないんですけど、またね時間があればこれでメイクしたのを手動にしたいと思います。はい、今回はチーナのこちらの付録を紹介しました。はい、本当にこの見た目もめちゃくちゃおしゃれだし、ね、ポーチに入れてたらめっちゃ可愛いし、こうアイシャドウもリップもマスカラも入ってるので、これをポーチに入れちゃえばあの物も減るし、あとはねこちら2つ入って本も入って税込みで880円なんですよ。めちゃくちゃ安くないですか。なのでこれからねちょっと流行るカラーでメイクしたいとか、ちょっと大人っぽいメイクしたいなっていう方とかもすごくこれ可愛いので、ぜひぜひ買ってメイクしてみてください。今回は付録を紹介しました。はい、次回の動画も見てくださると嬉しいです。あとグッドボタンとチャンネル登録もよろしくお願いします。メイナーチャンネルのあゆみでした。バイバーイ。